のファンタジックパレード、スカイウェーブ FM を聞いてる皆さん、こんばんは。こんばんは。ポジティブモンスタープロデューサー兼スーパーポジティブアイドルふーちゃんこと森ふーかです。このラジオはスーパーポジティブアイドル森ふーかの冠ラジオ番組となっております。全国全世界にポジティブを届けていきますので、よろしくお願いします。本日もスカイウェーブ FM 京成ローザスタジオから公開収録をしております。そして本日はですね、アシスタントに押山かなちゃん、そしてスーパーゲストにポジティブモンスターの谷崎七海ちゃんと佐伯夏美ちゃんに来ていただきました。お願いします。今日は、ね、土日ということでね、こう映画館がすごく盛り上がっておりますのでね、映画館にたまたま来たよっていう方も、ぜひ公開収録の方ね、見てくれたらすごく嬉しいなと思います。さっきさ、実は私お手洗いに行かせていただいてさ、その行かせていただいてさ帰りにさ、はい、電柱みたいなさところにさ、うちらのさイベントのさポスターがバンバン貼ってあって、すごい映画館の方にも宣伝していただいて、しかも映画館の中でも PR のやつ流れてるらしくって、大画面でうちら、めちゃくちゃ宣伝してらして、ってるみたいで、ありがとうございます。いやもうなんかすごくない、このラジオに出たことをきっかけにさ、こんないろんな周りの人たちがさ応援してくれてるって素晴らしいなってちょっと感動しちゃって、私本当に映画見るんだったら京成ローザでお願いします。美味しいし、ポップコーンも美味しいし、チュロスも食べてくださいという感じで、今回はですね、この4人でお送りしていくんですけども、この番組ではね、メールを大募集しておりますので、本日はみんなでメールアドレスの方をまたまた読み上げていきたいと思います。はい、せーの、 info@892fm.com。 もう一回せーの、 info@892fm.com。はい、こちらタイトルの方にですね、森風か、森天モンスター、星山かななど、この子だよっていうのが分かるようにね、メールを送ってくれたら、私たちに届きますので、ぜひぜひ私たちにたくさんのメールをよろしくお願いしまーす。お願いしまーす。それではもう簡単にでいいんですけども、星山かなちゃんから自己紹介お願いします。ほら、千葉県生まれ、千葉県育ち、千葉県在住のアイドル、クレヨンしんちゃん大好き、カナポンこと、星山かなだぞ。よろしくお願いします。アイドルはマジで大体クレヨンしんちゃんのものまねできるんだよ。でもすっごい似てる。どうぞ。めちゃめちゃ似てる。ジンクルよろしくお願いします。お願いします。すごい。すみざっくりでしたけども、ポジティブモンスター、はい、すみません、はい、ポジティブモンスター、ピンク担当の佐伯夏美です。よろしくお願いします。イエーイ、なっちゃん。はい、ポジティブモンスター水色担当の谷崎七海です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回はこの4人でラジオの方をお送りしていきますので、今日も一日楽しんでいきましょう。よろしくお願いします。お願いします。それでは1曲目はこの曲で盛り上がっていきましょう。森風香で、森風香の自己紹介。ファンタジックパレード。今夜もお送りしていく森風香のファンタジックパレード。本日もラジオを続いてたくさんのポジティブを発信しておきます。本日はですね、お手紙の方がたくさん届いておりましたので、お手紙を読んでいきたいと思います。森風香のファンタジックパレード、いつも楽しみにしております。ふーちゃん、からぽん、ポジモンの皆さん、こんばんは。こんばんは。いつも楽しい番組をありがとう。突然ですが質問です、はい、学校給食で一番好きだったメニューは何ですか、よかったら教えてくださいというお手紙が届いております。ということでですね、私から話した、朝からもうワクワクしてたのは、もう伝わってくるわ、ワクワクしてるの。いや、ほんとワクワクしてるの、給食のメニューってさ、1ヶ月さ見てますね、献立があるじゃん。 あれを家のさ、冷蔵庫に貼ってあるのよ。そうで、そこでなんか、今日は当たりのメニューだとか、今日は外れかよみたいな、じゃこ飯かよみたいな、じゃこの皆さんごめんなさい、本当にじゃこの皆さん、それはごめんなさい。じゃこ飯も美味しいよ、その当時はやっぱなんかちょっとほら、子供のテンションが上がるのと違うね。私はなんかなんだかんだキムチチャーハンとかめちゃくちゃ好きで、多分一斉に作る
キムチチャーハンめちゃくちゃ美味しくって、美味しい。あの、キムチチャーハンとわかめスープとかがめちゃくちゃ好きだったりとか、あとは揚げパンも好きだったし、あとカレーも好きだったし、あと、なんかソフト麺みたいなやつがあって、麺も好きだったし、あと、日野市なんかちょっとイケイケで、ハーゲンダッツとか、あの雪見大福とかも出て、ありえないでしょ、うん、絶対ないでしょ。日野市だけなんです、多分。本当に？え、でもなんか、うんうんうんって言ってる人いたら。あ、雪見大福は出た。あります。あ、じゃあ、ハーゲンダッツは出た？ハーゲンダッツは出たことないですね。でしょ？日野市出てっから。顔すごいよ。この放送見えないかもしれないけど。日野市の給食、マジでハーゲンダッツ出るんですよ。マジ？バニラ。マジバニラ。マジバニラ。給食用って書いてあって。あ、そんなのあるんだ。これ、多分、夢かな？夢と現実の夢占いした方がいい？大丈夫大丈夫。でも本当多分現実だった、あれは。ハーゲンダッツが出ちゃうような学校でした、私は。って感じで。うわ、なんか、嫌な感じ。なっちゃんは好きな給食ありました？え、わくわく給食。私はもう揚げパンですね。甘いものが好きで。ありますね。そうです。なんかもう、揚げパンの日とか、なんか、スープとかあるじゃないですか。それを、なんか、前の席のだけ男子とかにあげて、お願い揚げパンくださいって。え、好きになっちゃう。え、スープあげるの足すの？私、量食べれるんですけど、給食の時間内に食べ終わらないことがすごい多くて、なんか時間かかっちゃうんですよね。だから、なんかその、だいたい結構人にあげちゃってたんですけど、いろんなものをあげちゃったんですけど、もう揚げパンの日は本当に揚げパンだけ食べたいから、他のを全部人に渡すってことをしてました。そんなの、かわいそう。好きってなるよね。なるなる。ジャイアンみたいじゃないですか。大丈夫ですか？ジャイアンはスープも飲むし、揚げパン食べるし、お腹は全部の揚げパン食べるって感じだけど、全然ジャイアンじゃないよ。そんなに好きなんだね。揚げパン好きです。で、今度居酒屋のさ、あの、給食居酒屋とか連れてくるね。揚げパン、揚げパン、揚げパンいっぱい食べていいからね。いやー、でも、わかるわー。かわいい。ある、なんか、給食。私、うん、私ね、ハンバーグ好きだったな。ハンバーグ出た？で、あるよね。なんかさ、あの、え、しかもなんかさ、包みハンバーグみたいなさ。なんか、マウント取るでしょ。ちょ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 。ハーゲンダッツには勝てないし、しかもなんか包みハンバーグって言ったけど、そんないいものではなくて、なんかほんとマジでアルミホイルに、なんか包まれてる、なんかハンバーグがね、あった。え、それ多分結構ご当地だと思う。ご当地かな？結構なんか地域食出ましたよね。あるよね。とか、あとね、あれ好きだったな。なんだっけ、クラゲ？え？キクラゲ？なんかさ、あえ物みたいなさ。キクラゲの色じゃないやつ？茶色いやつかな？え、なんかさ、なんだろう、キュウリとクラゲみたいなのとかが。酢の物とか？酢の物みたいな。あれなんか結構小学生あんまり好きじゃないイメージある。あの、ちっちゃい小皿のやつですね。そうそうそう。でも私あれなんかすごい好きで。わかる。うん、未だにめっちゃ好き。ああいうの。給食のなんかさ、あの味付け結構酢の物にしか使ってない。あ、そうなんだよね。あれ何なんだろうね。多分さ、結構こう、献立ってさ、めちゃくちゃさ、こう、あの、バランスよく考えてるからさ、酢の物ってすごいいいんじゃない？わかんないけど。確かに、バランス考えてくれてるんだろうね。あれめっちゃ好きだったの。おかわりとかする派？おかわりは、それこそ揚げパンとかさ、なんか好きなやつね、ソフト麺とかさ、の時はするんだけど、私も食べるの遅いから。わかります。てかもうずっとあの、給食のワゴンがさ、もう行っちゃう、彼氏に行っちゃうの追いかけながら食べてた。わかりますわかります。そんなアニメみたいなことあるの？食い意地が張ってたその頃から。すごい。私ちょっとさ、乙女だった時期だったからさ、あの、おかわりしたかったけどさ、おかわりできなかった。あ、かわいい。そっかそっか。大食いだと思われたのね。そうそうそう。だから、ちょっと、ほんと今だったらね、バクバク食べれるんだけどさ、あの時恥ずかしいよね。なんかあった？好きな給食。給食、なんかそんなに重要視してなかったんですよ。重要視しなかった小学生いる？でもなんか、私の通ってた小学校ってなんか月に2、3回くらい、なんかマナー教室みたいなのがあって。食育みたいな？あ、そんな感じで、なんか、料理の食べ方みたいなの時は、なんかステーキ出てきて、なんかナイフの使い方とか。すごい。うわ、マウント取ってるよ、これ。ちなみに
だけど。確かに、ステーキ対ハーゲンダッツは。給食、過去給食用でしょ？え、マジでちょっと僅差で負けてる。ステーキ出る？給食で。なんかあったんですよ、マナー教室みたいな感じで。どんぐらいの？どんぐらい？うん、大きさ。大きさ。え、どの、でも、ま、でも、小学生用なんで、そんな高くはなかった。すごいね。教えてくれるのめっちゃよくない？めっちゃいい。ナイフをこうやってんだよ。あ、そうです、そう、切り方。素敵ですね。そんなの、給食のワゴン追っかけてるやつが絶対。歩きながら伸びちゃう。ナイフとフォークでこんな追いかけてたら、やばいよね、こんな。なんかその時だけ給食が豪華だったなっていうイメージはあります。すごい。あ、その日だけさ、多分そういう、あの、イタリアンとかさ、なんだろう、使う系のやつとかあったり。あ、ありました。あれはイタリアンのさ、あの、こう、ナイフとかフォークをさ、外から取るとかは。あ、ありました、ありました。あれ教えてくれる学校天才だよ。天才、天才。すごい。あれわかんないもんね。ね、困るもんね。そう、あれ、あの、ね、外からさ、使ってさ、一回使ったらもうさ、テーブルの横にポンって置いて終わるとかさ、あれわかんない大人多いから、ななみんの学校天才だった。素敵な学校ですね。素敵なステーキが出る学校だったね。素敵なステーキ。なんかごめんなさい。親父ギャグみたいな。泣かせちゃった。ごめんね。怖いよ。いや、なんかちょっとさ、みんなでさ、あの、給食居酒屋行こうよ、みんな。あ、いいじゃん。いい、行きたいですよね。あとさ、ミルメイクとかあった、みんな。あった？よかった！ミルメイクない？ミルメイク。あ、ミルメイクね、なかったんだよ。え？ありました。あるよね。あの、牛乳にさ、入れてさ。その日だけ牛乳めっちゃ飲んでる。飲むよね、美味しいよね。ない？なかったね。よかった。でもなんか今、あの、ジェネギアかと思ったけど、なっちゃしてきたことあるよね。牛乳はパックだった？それとも瓶だった？パックだった。瓶。あの、瓶だったんですけど、途中からパックになりました。え、同じ年もしかして。いや、違う。でも、ソフト麺、ソフト麺知らないんですよ。あの、食べたことなくて。私も瓶から、途中から。そうです、そうですよね。あの、パックになった。同じ年かもしれない。最初からパックだったよね。パックでした。あれあれ同じ年かもしれない。もしかして。もしかして。君の名は。君の名は。だから、あの、牛乳瓶の時が、小学1年生と2年生の時は、あの、瓶だったんだけど、あ、結構短いですね。短かった。2年だったんだ、大体。小学校全部瓶でした。えぇー。6年間。なんで珍しい。年上？年上かもしれないですね。瓶もうないよ、あんま多分。でもそうですよね。うん。年上なの、これ。すいません、今まで名前聞いて。本当に。うちだから瓶最初だけだったんだけど、あれめっちゃ取るのすっごい大変で、もうなんかみんなポチャーンとかやって、あの瓶ドッカンってやる子とかも全然いて、あー、なんとか牛乳やったみたいな。瓶あるあるって感じでね、やってましたよ、本当に。いいね、給食懐かしいな。給食食べに行きましょう、みんなでぜひ。瓶のね、牛乳飲みに行きましょう。はい。まだまだお手紙もたくさん届いておりますのでね、今日たくさんお話ししていきたいと思います。この後もお楽しみください。よろしくお願いします。イエイ。ファンタジックパレード。はい、本日はポジティブモンスターのメンバーがゲストということでですね、ちょっとポジモンのメンバーのちょっとね、お手紙が来たので、ちょっと一つ読みたいと思います。ふーちゃん、かなぽん、ポジモンのみんな、こんばんは！こんばんは！いつも楽しい番組をありがとう。ラジオネーム、ライスマンからのお手紙です。ありがとうございます。突然ですが、ななみんが最近、ゆうがちゃんのサインに、かっこいい意味で、衝撃を受けたそうですよ。皆さんのサインのこだわりについても聞いてみたいなと思います。よかったら教えてください。というお手紙をいただきました。ありがとうございます。ちょっと待って。やだ！え、あの森のさ、何インカみたいなやつ、何あの、私たち、今、代々木で毎週、あの、番組っていうか、イベントやってるんですよ。ポジティブモンスターのアイドルスター登竜門っていう。主催です、私。そうそう。そうそう。そうそう。やってて、で、あの、スポンサーブロマイドっていう、あの、やつがあるんですよ、グッズが。で、出演者さん全員のサインが書かれるんですけど、で、あの、ふうかさんがサイン終わった後に、私もサイン書こうと思ったら、めっちゃめちゃ達筆な字で、なんか結構な大きさで、森、カッコ29って書いてあって。すごいな。それが面白すぎて。ありがとう。いいの真似して。いやいやいや、カッコ
年が面白いよね。ちょっと、ね、そう、29っていうのと、ね、多分ボリューム感でしょ、うん、あとなんか一個、うん、もう一個面白いなって思ったのがあって、買った？なんかそれもなんかすごい達筆な字で、うん、なんかひらがなで、うん、あの一文字だけ、うん、ふって書いてそう、私ちょっといやもうサインすごいじゃん、変わってない。でもう一個さ、うん、あって、うん、印鑑っていうのがあって、うん、あるね、森かっこ丸っていうあのサインもあって、いやそう、なんかそれこそそのね、あのバーバラさんでさ、お昼にさ、あの木曜日にやってるふーちゃんの番組でね、はい、もうあるんですよ、ポストカードが、はい、でそれにあの一番最初にサインする人が、はい、ふーちゃんだと、うん、はい、森丸みたいなマジであの宅急便のさ玄関でするやつね、そう、を一番最初にやってるとさ、みんなもさ、一瞬、え、わし、丸とかにする揃えなきゃいけないみたいな感じで、揃えるか、今週は、みたいな感じで一回あったよね、全員あった、うん、名字、頭文字、丸みたいな、あの、アマゾンとか届いた時にやるやつだよね、そう、丸みたいな、はい、はいね、ありがとうございます、みたいな、そう、なんかもう雑にしてるとかってわけじゃないんだけど、うんうん、なんか、あの、いかにちょっとやっぱ早く書くかっていうのはちょっとあって、自分の中でそうですね、サインでやっぱ早く書きたいじゃない、うんうん、だから多分ああいう、その分ね、メッセージとかもね、そう、メッセージとかに愛情を注ごうかなと思って、うん、ああなったんですけど、おもろいよね。アイドルのサインでさ、書き留めインクっていうのはなかなか見たことないよね。しかも結構29もさ、うん、27歳ぐらいから多分さ、使ってて。あ、確かに。結構27みたいなやつは。確かに見たことあるわ。めっちゃあってさ、うん、その名古屋に確かどっかのライブハウスでさ、うん、チェキをこう置いてもらう文化がある、はいはいはい、あのライブハウスがあって、こうわーっていっぱいいろんなアイドルさんがさ、こうチェキ貼ってあるのよ。うん、で、私、あの、久々にソロになってからさ、こうライブ、またそのライブハウス行って出てたらさ、もうその時も29だったんだけどさ、うんうん、あの、森風花かっこ27っていうチェキを見つけてさ、これが27歳かと思って、あの頃はさ、なんか27歳で結構年いったなって思ってるけど、過去の自分に、あの、もう29になってるぞっていう戒めを込めて、かっこ29っていうチェキを貼った。うん2年後ぐらい、そうですね、森風花43とかね、43まだ先だサインが増えていきますね、毎年変わるサイン、はい、え、サインどなんかみんなどうやって考えてるの、なんかなどうやって考えてるの、サインはでもポジモンみんななんかそれぞれの、うん、なんかイラストのモチーフみたいな、ね、凝ってるよね、めちゃくちゃ ね、 いね、うん、そうなんですよ、アイドルっぽいサイン、アイドルっぽい感じのサインを私たち書いて、私も可愛いよ、可愛いサイン、私も 顔、うん、顔なんだけど、顔があのカナポンって書いてて、うん、カナポンのあの、うん、カナポン、うん、を顔にしてる、わー、最後いい N をなんかあのなんていうの、ポニーテールが跳ねる感じで、はいはいはい、みたいな感じにして。すごい。かわいいですよね。ということでですね、アイドルの皆さんはね、こだわりがあるということで、スーパーポジティブアイドルこだわりがあります、はい、私もちょっとこだわりありますので、はい、私のサイン見たいなって思った方は、森風花ちゃんとチェキを取ってみてください。みんなほんとサインそれぞれすごい可愛いのでね、うん、ぜひ、あの、サインがね、あの、チェキにね、させてもらえたらなと思います。うん、まだお手紙読みたいと思います。はい、ラジオネーム、みなこちゃん、ありがとうございます。ありがとうございます。こんばんは、毎週楽しく聞いています。京成ローザ、京成ローザのラジオ収録ブースが映画館にあるということで、うん、理想の映画館デートについてお話ししてくれませんか？わあ。ときめきに飢えてます、うん。キュンとしたいですとのお手紙を届きました。いつだってときめかせてあげるよ、私が。あ、よっ、わー推しからのメッセージ。なんだろう、私は、映画館は、うん、あの、食べたいもの全部食べたいし、あの、うん、買ってくれたらすごい嬉しいけどさ、いろいろチュロスとかアイスとかさ、うん、スティックアイスみたいなのとかあるじゃんか。うんうんうん、ビールとか一緒に飲んだったりとかして、うん、なんか映画見て、うん、恋愛だよね。やっぱ恋愛映画見たいじゃん。純愛映画みたいな、はいはい。デートでしょだって、うん。デートでしょデートでしょ、うん、デートでしょそんな恋愛映画見てさ、うん、なんかこう、近いじゃない席とか確か。確かに距離がね。距離近いからさ、うん、ちょっとなんか、映画のちょっとこう、クライマックスのところとかでさ、うん、なんかあれでしょどうせ。手とか握っちゃうじゃない、都市伝説じゃないのとかやっちゃうんじゃないの、うん、
いいねいいねいいね。トントンとかやってさ、トントンチューとかやっちゃうじゃない。そういうことじゃないよ。トントンじゃない、トントン。チューとかやっちゃうじゃない。間違えて隣の人、あの、違う反対側に。チュッ、間違えちゃった。あ、誰違うのそういうことじゃないの、映画館って。何、先輩教えてよ。私、うん、あ、人生の先輩じゃん、1年。まあ、いい1年だけな、うん、教えて。でも私は、あれですね、映画館は、うん、多分結構緊張しちゃうから、なんか、ご飯とか、むしゃむしゃ、普段食べるんだけど、一、うん、人で行くから、映画、はいはいはい、いつもそう。なんだけど、絶対、多分、食べれなそう。緊張して、わかる、ね、多分喉通らないと思う、うん、なんかあね、ビールとかさ確かにいいなって今思ったけど、うん、なんかちょっと緊張しそうだから普通に、まあ、飲み物とか、まあ、ポップコーン、うん、ポップコーンも緊張するなー、うん、あ、いいこと思ってた。ポップコーン食べさせちゃうとかどう？緊張してんのに、そうそう、てか映画集中してるのに、トントン、ピコーンって、これポップコーンだよ。振られるよ、その日に振られる。これはポップコーンだよとか言ってる彼女、その日に振られる。残念でした。残念でした。で、だから緊張しちゃうんで、映画はまあ普通に見て、うん、その後、なんか映画について語りたい。あ、語りたい。ご飯とか食べながら、わかるわかるわかる。このシーンのあそこが良かったよねとかが、なんか一致したらすごい気が合いそうだなとか、思いそう。一致しなかったらどうする？一致しなかったら、ちょっとピコンですよ。確かに。いやでもいいね、語りたいね。キュンってしない、うん、そのさ、うん、一致したりしたら、うん、確かに確かに確かに、うん、あそこ良かったよねっていうところがさ、うん、そうそうそうとかってなったらさ、うんうんうん、ちなみにここは合うよね。合う合う合う、うちらめっちゃ似合うんですよね、マジで。映画の趣味とかもめっちゃ合う。すごい、見た、見に行ったね、二人でね、ね、うん、爆食したけど、緊張せずに。いいよね、女っていいよね。楽しそう。女の子たちしか勝たん。最高です。最高です。はい、だけど、みなこちゃんごめんと決めた。確かに、急にはどこ。あ、じゃあ、二人が多分キュンさせてくれる。ちょっと理想とかさ、ちょっと夢でいいよ、なんでも。なんだろう。でも映画館のなんかデートって、なんか基本さ、が結構最初に行くイメージがすごいあるんですよ。あ、確かに。初デートっぽくないですか？でも済むしね。そうなんですよ。で、喋らなくて。なんか、そうですね。やっぱり午前中とかに映画見て、うん、お昼とか、なんか、行きたいですよね、うん、一緒に。確かにいいね、いいね。多分、いいね、その最後の方に、なんか映画見ちゃうと、うん、なんか、その前の段階の会話が多分私とか絶対できなくなっちゃうんで、だったら最初に会った方がいいかな。キュンです。ナナミはちょっと映画の理想とか。でも私も初デートは映画館がいいなって思ったんですよ。キュンです、キュンです。なんで喋らなくて、もう。なんだ、なんか会話が続かないってなった時に、うん、なんか映画見た後にご飯とか行けば、うん、もうなんかその内容を永遠と語れるじゃないですか。確かに。だからなんか、お互い気使わないかなって思っちゃうんですよ。そこから仲良くなるみたいな。そうですね。確かに。いやー。ちょっと、ずっと。二人が、ポケモンの今ね、二人がね、見に来てくれてるんですよ、ね。はい、ね。今、すごいね、うん、盛り上がってましたね。盛り上がってなんかちょっとね、いいですね。胸キュンって何年経ってもいいわね。いいわね。いいわね。そんなちょっと、年を重ねた鷲山香菜ちゃん。はい、何ですか、曲振り。重ねてないよ、まだ。まだ、あさってだよ。もうすぐ年を重ねるかなちゃん、はいはい、もしよろしければ、はい、ラジオでね、はい、曲を流してもらいたいなと思いますので、曲振りの方お願いします。ありがとうございます。それでは聴いてください。捨てるとこなし私。ファンタジックパレード。はい、森ふうかちゃんです。森ふうかちゃんはですね、はい、ちょっと聞いてほしくて、はい、私今、ちいかわにすごいやっぱハマってて、ちいかわというキャラクターがいるんですけど、はい、今アニメもやってるんですけどね、はい、今、シールを集めておりまして、はいはい、5枚シールが、入ってるガムがあるのね、ちいかわの、うん。しかもめちゃくちゃこれ人気
きで、あの、あるセブンイレブンにしか売ってなくって、めちゃくちゃ通ったりして、そのシール集めてて、モモンガっていうキャラクターが私めちゃくちゃ好きなんだけど、なかなか出なくって、もうずっと買いまくったんですけど、先日やっと、そのモモンガ出て、しかもそのモモンガがなんか、すっごい可愛くって、これで見せたいんですけど、こう、パーンって言ってるんですよ、なんか。かわいい。パーンって言ってて、なんか、パーンって、あの、こう一生懸命、パーンってこう、ブリッとする内側のモモンガがもう、可愛すぎて、もう私はもうテンション上がりまくって、もうこの内側のガムをね、こう、開くことが毎日すごい楽しみで、久々にこう、ね、しかも今冷蔵庫に貼ってて、もうこう、1列、2列とか今溜まってるんだけど、もう冷蔵庫が今、内側だらけになっていくっていう、ちょっと生きるマイブームがあったりとか、はい。あとはもう一個ね、ワンパンパスタっていうのにハマってて、ワンハンドじゃなくて、なんてこれ、ワンパンってなんだろう、パン。ワンパン？フライパン。あ、それそれ！フライパンのパンだ。フライパンで、まずもう、お湯と、調味料とか、そこにもうパスタをポキって割って入れて、もうあの別入れとかしないでそのまま作ってパスタがあって、めちゃくちゃ楽に作れるし、めちゃくちゃ美味しいワンパンパスタに作るのにハマっております、私は。わー、いいねー。いい女でーす。こんにちは。京成ロードの皆さん、こんにちは。いい女、29歳、ミコンです。このシールさ、出た時さ、一緒にいたんだけどさ、マジ何が起きたかぐらいの、なんか、あの、何あのさ、で、あの、サッカー、ワールドカップで日本優勝したぐらいのさ、うわすごい、何があったんだろうと思って、すごい嬉しかったのね。すっごい嬉しかった。嬉しいですよ、ね。しかもまさかのなんか、私、パーンって言ってると思わなくて、モモンガが、マジかよって思った。マジかよマジかよ、めちゃくちゃ可愛いじゃんと思って。今でも嬉しい、これ。よかったね。可愛いんだよね。ってことでさ、みんなはなんかある最近。ごめんな、雑な振りで。なんかあるごめん。私はね、マイブームっていうかね、なんか、そう、マイブームかって言われたらちょっと違うかもしれないんですけど、ちょっと生誕祭に向けて、お腹と足がプニプニしてんなと思って、ちょっとね、筋トレ？を、また再開してるんだけど、もうね、すぐ心折れるんですよね。筋トレとかやるんだ。今、そう、今さ、ポジモンもさ、多分レッスンでさ、筋トレめっちゃやってると思うんだけど。めっちゃ頑張ってるよ。でしょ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 、プルプルしながらやってるよ。うん、でしょ、でもさ、心折れない結構。なんか、やらなきゃいけない状況レッスンとかはさ、まあやるんじゃん、そりゃ。でもさ、家に帰ってさ、いざ一人でさ、シャッてなるとさ、結構心折れるよね、あれね。確かにね。けど、ちょっと頑張って。えらい。結果が見えるというかさ、ポジモンのさ、筋トレも、毎、西島舞先生がやってんだけどさ、結構ハードなわけよ。そうだよ。でも、めちゃくちゃ声出るようになったし、普通にライブなんか変わって、めちゃくちゃこう、成長してて、こういうレッスンやったよとか、いろいろこういうことやったよっていうのは聞いてたんだけど、その次のレッスン、ライブがめちゃくちゃ変わってて、声めっちゃ出るようになってるじゃん、みたいな。筋トレすごいなって思った。やっぱね、下っ腹鍛えるとね、歌がね、安定するよね。本当に。間違いない。いや、だからね、あと2週間でどんぐらいできるかなっていうところなんですけどね。そんな、そんな。いや、でもそれ筋トレをしようと思ったきっかけがね、それこそ、カリティブモンスターっていう、ポジモンの前形態みたいな、カリ期間の時の衣装がさ、お腹出てるじゃんか。私、今の衣装ってあんまお腹出ないのよ。だけど、その、なんかやっぱライブの写真とか撮ってくれるじゃん、皆さんがね。で、それ上がってるのを見て、最初顔だけ見て、わ、すごいいい表情を撮ってくれて嬉しいと思って。お肉が、乗ってらっしゃるんだ。あんまそんなイメージなかったけど、写真で見ると出ちゃう。そう。私もそんなイメージなかった、自分に。なかったよね、わかるよ。嫌じゃん、すごい。ええと思って、怖ーと思って、そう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 。だから今筋トレ頑張って。いいですね。はい、マイブームです。やっぱ痩せるとさ、ちょっとこう顔すっきりするしさ、体も楽だし軽いんだよね。本当に。自分の理想体型あるもんね。わかる。そう。バナナしか食べてない。あ、えぐる。あ、すごい。大事だよね。まあ栄養はね、取るの大事ですから。栄養取ってるね。取ってるけれども。あとでもうちはさ、やっぱライブとかがさ、めちゃくちゃハードだからさ、基本的にはライブしてるだけで痩せるっちゃ痩せるイメージはあるけどね。汗かくし、運動してるしね。鍛えてますね。年の割にね、二人も何？
あれ、年の割に？あ、ごめん、年の割に。年の割に多分、なんかこう、綺麗なのは、多分私、運動してる、うん、運動ってか、ライブやってるからだなってめっちゃ思う、最近。確かに。で、人がさ、あんなさ、うん、普通に来たらさ、うんうん、叫んでさ、うんうん、俺、はい、行くなーとかさ、絶対言わないじゃん。普通の29歳とかって。言わない。もう、モンガと似てるね。そう、の叫んじゃうし、うん、あとなんかさ、その、若いねとかめっちゃ言われすぎてさ、うん、でも、なんで、この他の29歳と何が違うんだろうって思った時に、うんうん、で、私美容にさ、お金使わないしさ、うん、高い化粧品とかも絶対使わないから、うん、あ、違うんだろうって思った時に、やっぱ、一人やっぱ叫んでると思うし、確かにね、一人なんか運動量やばいと思うんで、うん、やっぱライブで。確かに確かに。だからだなって思いました、私は最近。間違いない。はい。確かに確かに。はい。はい。うん、その二人のマイブームは、はい、その二人のマイブーム。うん、そうですね。なんだろう、私は、マイブーム、うん、あ、なんか私、結構歩くのが早い方なんですけど、うん、なんか、相変わらずちょっと帰宅部をちょっと極めてますね、また。駅から自宅までをどれだけ縮められるかっていう、タイムトライアルをめちゃめちゃ最近してますね。めちゃめちゃ面白いな、これ、本当に。なんか私の、この、帰宅部話すごいいっぱい大量にあるんですけど、最高、なんかまたちょっと、今更新してまして、家からだいたいその駅までだいたい15分くらいなんか歩かなきゃいけないんですけど、最近すごいなんかもう5分くらいでも縮めました。マジで5分なんか10分くらいで作れるようになりました。早歩きを極めて。極めました。それも走ってるよ、多分。走ってないんです。走ってないんです。すごい。めちゃめちゃ頑張ってます。だって今もう横顔が超かっこよくて、すげえ凛々しかったよ。10分になりました、ね。めちゃくちゃ凛々しい。ちょっと頑張ってます、最近。帰宅部アスリートなんだ。アスリートの顔してたよ。ちょっと、極めてます。また。ケー。ケー、マイブーム。マイブーム。いいね、はい。帰宅時間を縮めるっていう。はい。ケー。ふとしてます。ななみはなんかあるマイブーム。私は、YouTube 見るのすごい好きなんですよ。で、ゲーム実況さんにハマってて。はいはい。ゲーム実況いいね。そうそうなんだ。なんか、ハウハルさんっていうゲーム実況さんがいて、その方がすっごい面白くって。最近、なんか寝る前とかずっと見てるんですけど、寝る前とか3時間くらい見て、結構見てる。そう。で、めっちゃもう笑って笑って、笑い疲れて寝るみたいなのが最近のルーティンになってます。一の終わりをね。いいな。生配信なのそれとも。いや。投稿もなんか。あ、なんかどっちもあるんですよ。生配信も。そう、面白いんで、ちょっと皆さんに、ぜひ見てほしいな。見る見る。見る私も結構、カノエコさんのとか見ちゃう。面白かったよ。面白い。あれ面白いですね。エコちゃん大好き、私も。エコちゃん大好きだよ、あんなの。クセスゴとかわかる。あ、わかるわかる。歌のさ、歌の癖が強く歌うみたいな。はいはいはい、大きなノッポさんとか。めちゃめちゃ面白い。めちゃくちゃ面白いよね、あれね。アンパンマンの歌とかもね、クセスゴとかやってましたね。そんぐらいやっぱエンターテイナーになりたいですね、私たちもね。このラジオをさ、なんか楽しみに知ったりとかさ、あとなんかアーカイブとかも見れると思うんですけどね。これ聞いて頑張ろうって思ってもらえるようなね、人をね、一人でも増やしていきたいなと思いますのでね。確かに。ぜひ、このラジオもね、ずっと続くね、長寿番組になっていけたらいいな。長寿番組になって、ご長寿番組になってくれたらいいなって思いますので、これからも頑張っていきたいと思います。それではこのコーナーではこの曲を聴いてもらいたいと思います。ポジティブモンスターで、ラキラキシャイニングデイ！ファンタジックパレード！はい、これもう6月ということでですね、皆さんね、お仕事とかね、5月とかすごい大変だったのかなって思うし、なんかこう天気がさ、最近めちゃくちゃさ、こう寒いとか暑いとかめちゃくちゃあるじゃないですか。ちょっと待って、なんかあった？大丈夫です。なんか外でなんか。観覧してる可愛い子がいるなと思って。はいはいはい。すごい、なんか、ポジティブモンスターのメンバーに似てる。似てるな、ね、今ちょっと観覧の方の中で、横宮瑞希さんという方が、お外で見てくれてて。中入ってきてもいいよ。こんな感じで、観覧ができるラジオ番組となっておりますのでね、ぜひぜひ、気軽に遊びに来てくれたら嬉しいんですけども、はい、最近雨もね、降ったりとかね、こう、大丈夫
通れないね、はい、後ろね、はい、はい、よかったです、はい、はい、最近ね、雨が降ったり晴れたりでね、ほんと多分天気とかね、うん、崩れがちだから、みんな体調がね、すごい心配だなって思ってるんですけどもね、うん、私もやっぱ体調が崩しちゃったりとかさ、うん、みんなもさ、やっぱこの時期はさ、女の子だとさ、うん、天気でめちゃくちゃ左右されやすいじゃないですか。間違いない、うん、けどね、そんな時でも、私たちがね、このラジオでね、こう元気で、うん、元気で、吹き飛ばせるような、元気を吹き飛ばしちゃったら嫌な気持ちを吹き飛ばせるような感じになりたいなって思うし、でもあと、すごいやっぱいつもラジオとかで伝えたいんですけど、ファンの方がね、いつも優しくね、私はね、こう、本当にもう、何、子供をあやすようにさ、いつもありがとうってこうしてくれるから、私はこうメンタルが爽やかに活動できておりますので、ポジティブモンスターや、かなちゃんにもさ、ちょっと優しくしてあげてね、みんな。お願いします。本当に。なんかさ、すごい、こんなこと言ったらあれだけどさ、いや周りの友達とかめっちゃ病んでる子が多くてさ、ちょっと多分そういう時期なんだろうね。やっぱ私もあったんだけどさ、やっぱアイドルって活動鬱がすごいあってさ、結構こう人にこう元気とかさ、こうポジティブで届けたりとかさ、と歌とダンスとかもさ、まあいろいろやんなきゃいけないしさ、なんか全部やっぱ頑張んなきゃいけない仕事じゃんか。にしてはさ、急にさ結果が来る仕事ではなかったりとかさ、ちょっと毎回毎回さ動員との戦いじゃんか。それやっぱさ、いつもこう楽しくやっていけるわけはなくてさ、こう病む時とかもね、実はあるんだよって思うんだけど、うん、その時本当にファンの方が来てくれたりとか、うん、言葉とか、うん、グッズゲットするしたよとか、そういう言葉で、助かってるよっていう言葉を、うん、電波に乗せてね、うん、発信していきますよ、うん。だから今日も来てくれてありがとうだし、ありがとう。いつも応援ありがとうございます。ありがとう。あなたのおかげで活動できてるよ。大好きだよっていうのを伝えたかった、うん、はい、だから、はいって言われちゃったしかも3人、はい、3人、はい、最近さ、あとプール撮影会みたいな水着撮影会がさ、めっちゃ中止になっちゃったりとかしててさ、でもね、ふーちゃんね、夏にね、これ今年できるかわかんないんだけどさ、うん、海辺のなんか借りてさ、うん、バーベキュー撮影会兼バーベキューイベントみたいなやつをやりたくって、うわ、超楽しいね、ちょっとね、主催ができたらいいなって思ってて、うん、ちょっとイベンターさんと、今度下見に行こうかなって話をしてるんだけど、うん、ぜひそういうことがあったら、こう、うん、ファンの方々もね、来てもらえたら嬉しいなって思うんですけど、うんうん、楽しそうじゃない肉焼いたりとかしてたら、うん、そうですね。お外、海でさ、やったら、そうそう。うん、コラボもね、開けた感じしますね。いや、わかるわかる。もう、パーッとさ、うん、遊びましょうよ、皆さん。いや、遊んでないからね。うん、なんか遊んでないよね。うん、この何年かね。確かに。本当に、なんかこう、パーッと外で私もね、今遊びたい気持ちです、本当に。うん、ということでですね、まだまだお手紙が届いておりますので、うん、手紙読んでいきたいと思います。お願いします。ありがとうございます。本当にたくさん今回も来ておりますね。ってこれ、ラジオネーム、まゆき推しのパンダさん、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ふうかさん、かな先生、ポジモンの皆さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。私は子供の頃から音楽を聴くことが好きで、最近ポジティブモンスターのサブスクを見つけて聴くようになりました、うん、ちなみにアイドルの歌手以外だと一番リトルグリーンモンスターが好きです、うん。皆さんの好きなアーティストがいれば教えていただけると嬉しいです。との、お手紙をいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。アーティストさんですね。アーティストさんなんかありますか？アーティスト。アーティストさん、アイドルさんじゃないってことですよね、うん。そうだね。やっぱみんなアイドルが好きなのか。アイドルですね。アーティストさん。アーティストさん行こうかな。はい。はい。私は、みんな知ってるかわかんないけど、藤井風さんっていうアーティストさんがすごい好きで、この方日本の方で、ピアノを弾いて歌ってっていう方で、最初だから YouTube で自分で曲を上げてて、でそこからもうめちゃくちゃバズって、まあ、紅白とかにも出てるし、ですごい好きで、一時期ファンクラブとかにも入ってて、だったんですけど、衝撃的だったのが、今年、仕事でサウジアラビアとインドに行ったんですけど、サウジでも、インドでも、かかってて。すごくない？海外でってこと？そう。すごい。それすごいよね。めちゃくちゃびっくりして。どっちもしかも。いや、そうそう、どっちもかかってて。で、どっちも結構日本からはあまりさ、近しい国ではないじゃないですか。中国とか韓国とかではないから、すごいなと思って。届いてるんだね。そうそうそう。だからなんか自分の、全然ね、知り合いでも何でもない、ただ一ファンですけど、なんか自分の好きなね、アーティストさんの曲が、こう世界で流れてるって思ったのが、すごい嬉しい気持ちになって。
そう、これからもなんか応援したいなって思いました。まあ、あれだから応援したいってさ、うんうん、思うアーティストさんはやっぱさ、うん、もう尊敬できるよね、めちゃくちゃ。そうそうそうすごい、ね。私はあれだな、あのさ、ショールームでさ、うん、私がめちゃくちゃ頑張った時ってさ、ショールームバブルみたいな感じでさ、めちゃくちゃ頑張ってる人いたんだけど、まなまるさんって人がいて、うん、でその人が今、あの YouTube とかで、うん、クレヨンしんちゃんのモノマネとかでバズってるの知ってる？見たことある？わかる？はい。みんな知ってるんだね、それ。ピアノ弾く人。そう、ピアノ弾いて、こう、モノマネする。で、多分今バズってると思うんだけど、めちゃくちゃもともとはさ、ショールームで、同じ時間に1日3回配信して、ピアノ弾き語りとかやってたんだけど、しんちゃんのモノマネでさ、こう、バズって、YouTube 登録者数もバーンいってさ、やっぱ、ああいうの見てると、やっぱすごいなって思うし、歌もうまいし、一芸持ってさ、バズってる姿を見て、やっぱ感激しちゃって、ちょっとやっぱ、まなまるさんはちょっと推したいアーティストさんの、一人でございますね。はい。なるほど、なるほど。ぜひね、二人で。私たちもね、今度ね、今度なんか言ったら教えて。いる？アーティストさんって難しい。アイドルさん以外は全然聞かないの。バンドとかも。あ、いや、私はでもアニソンとボカロとかが好きなんで、そこら辺は聞くんですけど、なんかアーティストって言っていいのかみたいなところがちょっと謎。でもアーティストさんっていいんですかね。ボカロさんとか。うん、そうなんですかね。ななみはあります？うなじも、アーティストじゃないんですけど、ノットイコールミーがすごい好きで、そうなんですよ。鈴木ひとみちゃんがめちゃめちゃ、お顔すっごいドタイプで、そうなんですよ。かわいいよね。そうなんですよ。うんうん、確かに。でもなんか、アイドルさんでもさ、あんまりアイドル、アイドルじゃないね、あの感じの曲とかもあったりする。そうだね。今ちょっと流行りなのかもね、ああいう系のアイドルさんは結構。はい。ということでですね、はい、もう時間になってしまったんですけども、うん、今回もね、たくさんのお手紙、本当に本当に本当にありがとうございます。毎週ですね、あの、金曜日にね、あの、この8時間にいつもやってるラジオでございますので、最近はもうツイッターのね、リアタイ視聴とかもすごく増えておりますのでね、これからもみんなでラジオ盛り上げていけたらいいなと思います。これからもよろしくお願いします。お願いします。森風花のファンタジックパレード。あっという間にエンディングとなりました。今夜のね、放送も2回収録で大盛り上がりで、本当にわしまかなちゃん、ポジティブモンスターの皆さん、本当にありがとうございました。ありがとうございました。私たちの番組ですが、全国どこからでも聞けるサイマルラジオから聞くことができます。ぜひ毎週聞いて広めてくださいね。詳しくは、スカイウェーブ FM のホームページ、もしくは私の SNS をチェックしてください。そして、本日の公開収録の様子が、放送日の翌週20時に、スカイウェーブ FM の YouTube チャンネルにアップされますので、そちらもチェックお願いします。ということでですね、ポジティブモンスターの皆さん、告知の方よろしくお願いします。はい。その次の日ですね、24日に波動ライブがあります。場所は波動アリーナお台場でありますので、ぜひお越しください。お願いします。お願いします。はい。そして、ポジティブモンスターはですね、毎週火曜日に、上野、湯島でも上野でも大丈夫なんですけれども、そこの付近でですね、ポジティブモンスターのポジモンカフェというカフェイベントを開催しております。毎週ね、火曜日やっていますので、ぜひ予約して遊びに来てくれたらとっても嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。では、かなちゃん告知お願いします。はい。私は明日、6月24日に、生誕祭と5周年を記念したライブが、夜18時半から阿佐ヶ谷ドラムさんで行いますので、ぜひ、わしやまは果たして痩せているのか見に来てくださいよろしくお願いしまーすお願いしまーすお願いしまーすかなちゃんの生誕ね、90分ということで多分、はい、もうめちゃくちゃ準備もね、頑張ってるって、これからね、もっと頑張って、グッズとかもね、準備してると思いますので、みんなで絶対かなちゃんの生誕祭行きましょうお願いしまーす配信などもね、ございますのようなのでね。はい、あります！ぜひぜひみんな、はい、行けないよって方も配信などをゲットして、かなちゃんの応援をよろしくお願いしますお願いします、はいはい、うん、私はですね、9月のね、9月の、ちゃんちゃらちゃんちゃんちゃん、8、9、10に、なんと、北海道遠征が決まりました！やったー！こちら
ね、すごくね、楽しみにしておりますのでね、ぜひ皆さん遊びに来てくれたら嬉しいんですけども、今年のうちは何回かはね、一回、一人で、遠征行ったりとかすると思うんですけどもね、そこでちょっといっぱい営業とかね、して、ポジモンもね、呼んでいただけるようにね、頑張っていきたいなと思っておりますのでね、みんなでね、ポジモンもね、遠征行くの夢として頑張っていけたらなって思います。はい。はい、イエイ。マリフィカのファンタジックバレーのそろそろ終わりの時間ですが、この後22時からは一週しかないレディオの放送がありますので、引き続きスカイウェーブ FM でお楽しみください。それでは最後はこの曲でお別れです。マリフィカちゃんでカプチーノガール。それではまた来週、せーの、バイバーイ。